愛してるより愛してることを伝える言葉がないのはきっと言葉に頼らずあなたのことを抱きしめて愛伝えるためなのかな。あなたはいつも絶え間なく優しく包み込むような愛をくれる。あとどれくらいわがままを言えば僕は大人になれ